はい、皆さんこんにちは。いろいろまあお菓子シリーズをね紹介してきたんですけど、まだまだね、なめこシリーズ強いですね。こんなのも売ってます。なめこビスケットバター味ということでね、ほんのり甘くて香ばしいと、なめこと遊ぼうというふうに書いてます。で、一応ねこれビスケットなんですけど、どうもねこうビスケットの絵柄がね40種類あるということでね、40種類結構多いですね。40種類あります。はい、ということで東鳩さんから出てますけども、まあいろいろねこう絵柄がねご紹介されてます。でね、まあ裏面見るとなんかこうゲームっぽくなってて、何が書いてあるとかというとですね、 G のお願いなめこビスケット出張版ということで、何が書いてあるのかな、なめこビスケットで栽培体験、ビスケットの絵柄で遊べるよということでね、いろいろなめこ収穫祭、シワシワカサカサ NP 獲得スイーツ、猫マサルとかね、100NP×2 とか、なんかいろいろこう、なんかこうゲームで遊べるんですかね、これでね、なんか HP 増やしたりなんかするんですかね。なんかそんな遊び感覚のあるなめこビスケットということで、ちょっと食べてみましょうかね。はい、バター味ということで、まあバター味ということはビスケットですけど、まあバタークッキーみたいなもんですかね。箱の中身はちょっと全部出してみますね。こんな感じで茶色の入れ物にこうなめこがメロンメロンってしてるね、こんな絵になってます。メロンってなんだよって感じで、なんかこう メローンってしてるでしょ。40種類絵があるということなんですけど、まあ40種類全部見せれないんで、例えばですよ、これカエルなめこ、はい、カエルなめこいただきます。お、うん、これね美味しい、これすごく美味しい。あのバター味なんだけど、ちょっとね塩味が効いてて、なんとも言えない味ですね。なんだこれ、何の詰め合わせ、王様の詰め合わせなのかな、なんかいっぱい王様みたいななめこが詰め合わさってます。そんなのあるんでね、うん、なんかもっと分かりやすいのがいいよね。例えばこれ分かりやすいよ、これ知ってる人いると思うわ、ロボナメコ、はい、分かりやすいね、ロボナメコ。はい、ということでね、全部ちょっとさすがに40種類紹介するのは大変なんで、あとはもし興味ある方は買ってみて、ちょっと一個一個絵を見ながらね、なんかどっかでそんな説明したよね。確かこの間、コアラのマーチもね、なんか一個一個食べるときに絵見た方がいいよみたいななんか説明しましたけど、まあ、この、メラメラメン、メラメラメンじゃないわ。ノーあれ、なんだっけ、まあいいや。この、ウフフナメコね。ウフフナメコの、バター味のビスケットも、まあ40種類絵があるんで、一個一個絵を見ながらね、食べてみるというのが楽しいと思います。ちなみにこれ40種類絵があるんだけど、何枚入ってるのかな、うん、何枚入ってるっていう書き方はしてません。48g と。グラムで言われてもわかんないねって感じですけどね。はい。ということで、はい。今日紹介したのは、この、なめこビスケット。バター味のご紹介でした。結構ね、私これね、気に入りました。これね、おやつにね、最高です。ちょっと出かけるときにね、この夏もちょっと塩気が必要なときね、熱中症対策で。なんかちょっと飲み物とこれね、で、なんかこう、ちょっと一息つくとかいうのもいいかもしれません。はい。お菓子屋さんとかで売ってますんで、興味ある方はぜひ買ってみてください。それじゃあ、また。